現場監督の小杉は車から降りもせず、窓だけ開けて口を開いた。おい、何片付けているんだ。まさか作業を休む気じゃないだろうな。台風と強風と豪雨に見舞われながらずぶ濡れになっている俺たちに、小杉はニヤニヤしながらそう言ったんだ。このまま続けては危ないですし、さすがに今日は作業できませんよ。俺がそう言うと、下請けは休むな。逆らうなら契約終了。と一方的に言って、そのまま車で去ろうとした。俺の中でプツンと何かが切れる音がした。俺は高木雄介、34歳。若い時から一人親方として現場の経験を積み、今では若い職人を中心に雇って小さいながらも工事会社をやっている。最初はかなり苦労したが、今では安定して元請け会社から仕事を受注することもできるようになった。若い職人もちょっとやんちゃなやつが多いものの、根は真面目で俺のことを兄のように慕ってくれている。信頼関係ができているからこそ厳しく叱ることもあるが、あくまで同じ目線に立って考えるようにしていた。だから叱られたからといって仕事を投げ出すやつもいないし、今残っているやつらは付き合いも長く家族のような存在だった。ゆうすけさん、これってここでよかったですよね。あ、そうだよ、あきら。お前もなかなか職人らしくなってきたじゃねえか。最初の頃は全然覚えないし、態度悪いしで、しょっちゅうゆうすけさんに怒られていたくせにな。りょうさんだって今よりもっと尖ってたじゃないすか。あの時はガキだったんで許してくださいよ。ははは、今は二人ともうちには必要な存在だよ。軽口を叩きながらも作業の時は真剣な表情になっていた。最初に俺に聞いてきたのは岡本明、23歳。俺の地元の友達から、ちょっとうちでは手に負えないからお前のところで働かせてやってくれないかと半ば押し付けられたのがもう5年前。当時明は態度も悪く、すぐ仕事に来なくなるのではないかと思ったが、意外にも続いていた。少しずつ自分のことを話してくれるようになって分かったのは、これまで誰も明に正面から向き合ってこなかったということだ。見下されるのが嫌だったから、舐められないように威圧的な態度をしていただけで、心を許せば人懐っこく可愛いやつだった。そして明の先輩職人の坂井田亮、25歳。亮は俺の同級生の弟で、なぜか昔から俺のことをゆうすけ兄と言って懐いている。そして俺と同じく職人の道に進み、一緒に仕事をしたいから雇ってほしいと頭を下げてきたんだ。今は他の職人の兄貴分としてみんなの良き相談相手になっているみたいだ。じゃあ今日の作業はここまでにするか。切りもいいし日も暮れようとしているので作業を切り上げようとした。その時、このままじゃ納期に間に合いませんよ。と嫌味を言いながら歩いてきたのは現場監督の小杉だった。小杉は俺のところに仕事を発注してくれる元請け会社から来た現場監督で、明らかに下請けを見下した態度をとってくる。今までどこに行ってらしたんですか？俺はお前たち下請けと違ってやることがたくさんあるんだよね。責任ある仕事も多いんだよ。ま、言ってもわからないだろうけど。ニヤニヤしながら小杉はそう言ったが、俺たちは皆知っていた。本当なら現場監督として指揮したり確認しなくてはいけないのに、小杉は日中の暑い時間は喫茶店やパチンコに行ってサボっているのだ。だがそれを指摘したところで何もいいことはない。せいぜい逆ギレして元請け会社にあることないこと言われて、
契約解除されるだけだ。それが分かっているから、俺は小杉がいなくても事前に言われている計画通り、職人たちに指示しながら進めていた。というか、このままじゃ納期に間に合わないだろ。今は日が長いんだから、もっと作業しろよ。確かに明るい時間は長いですが、この猛暑ではあまり長時間作業していると熱中症の危険がありますし、事故も起こりやすくなるんです。お前らは体を使うしか脳がないんだから、そうやって言い訳してサボるなよ。いえ、こまめに休憩を取らないと逆に作業効率も悪くなるので、サボっているわけではないんです。この猛暑では水分を補給したり、体を冷やす時間がないと本当に倒れてしまう。そんなことになってしまったら人員が不足し、余計に作業の進みが遅くなってしまうのだ。だが小杉は俺たちの体なんてどうでもいいようで、無茶なことを言ってきた。とにかくこの日までにここまで終わるようにやれよ。わかったな。そんな。小杉は俺の話もろくに聞かず、報告書に判だけ押すとさっさと車で去っていった。何のための現場監督なのかわからない。ゆうすけさん、小杉の野郎がまたなんか言ってきたんすか？毎度毎度、本当に困るよな。まあ、俺たちはまだ若いし、もう少し詰めたスケジュールでも大丈夫っすよ。負担かけて悪いな。だけど、あまり無理するなよ。きつかったらちゃんと休め。わかってますよ、ゆうすけさん。俺だって子供じゃないんだから。そう言って膨れるアキラの顔を見て、まだまだ子供みたいなもんだよと微笑ましく思った。猛暑で、しかもかなり蒸し暑い日が続き、職人たちにもさすがに疲れが見えてきた。いくら若くて体力があると言っても、それ以上に真夏の作業は厳しいものがあるのだ。みんな疲れているみたいだし、明日は予定通り休みにしよう。休みにして大丈夫っすか？また小杉が何か言ってこないといいんすけど。工程表を確認したけど、順調に進んでいるから大丈夫だと思うぞ。さすがに明日も作業じゃみんなの体力もモチベーションも持たないだろう。確かにそうっすね。それじゃあ今日はこれくらいで締めようか。俺たちが工具などの片付けを始めてしばらくすると、小杉がやっと顔を出した。進捗具合はどうだ？ちゃんと間に合うんだろうな。はい、大丈夫だと思いますよ。それで明日は予定通り作業は休みにしようと思っているんですが。はあ？それで間に合わなくなったらどうすんだ？責任取れんのか？スケジュールを見たら今のところ順調ですし、連日の猛暑でみんなかなり疲労が溜まっているんです。一日だけでもゆっくり体を休めた方がいいかと。もしそれで間に合わなくなったら責任取らされるのは俺なんだぞ。お前たちみたいに何の責任も持たない下請けとは立場が違うんだよ。しかし、いいか、明日は作業しろ。俺に逆らったらどうなるか分かってるんだろうな。小杉はそう言い捨てて去っていった。他の職人たちも近くで俺たちの話を聞いていたのだろう。いいっすよ、ゆうすけさん。やってやりましょうよ。前倒しで終わらせて、小杉をギャフンと言わせてやりましょうよ。俺も体力なら自信ありますし、心配しないでくださいよ。と、亮や明は声をかけてくれた。わかった。でもそんなに急がなくても大丈夫だから、明日も暑いみたいだし、お昼は避けて作業しよう。だが、このことが思いもよらない出来事を招いてしまうのであった。翌日、いつも以上に気温が高く、俺は職人たちに声をかけながら作業を進めていた。こまめに水分補給をしろよ。あと梅干しも持ってきたから、よかったら食べてくれ。うわ、嬉しいっす。クーラーボックスの中には氷も入っているからな。体を冷やすのに使ってくれよ。さすがゆうすけさん、
一生ついてきます。みんな平気そうに動いているが、さすがに表情から疲労の色は隠せない。それに今日は一段と暑く、さすがに昼ごろは作業を中止して休憩時間にすることにした。すると、まだ明るいのに何サボってるんだよ。この時間がもったいないだろうが。と小杉が怒りながらやってきたのだ。自分は涼しい場所でずっとサボっているからわからないかもしれないが、この暑さの中、一体何分間体力仕事ができるというのだろう。今は一日の中で一番暑い時間なので、熱中症になっては元も子もありませんから。はあ？何言ってるんだ。お前たちみたいな肉体労働者はいくらでも替えが利くんだからよ。言い訳ばっかしてないで働け。職人たちのことをそんな言い方しないでください。小杉のひどい言いように、俺はとっさに大きな声で反論してしまった。すると小杉は顔を引きつらせたが、すぐにニヤニヤしながら、元請けにそんな口聞いていいと思ってんのか？俺の言葉一つで仕事がなくなるんだぞ。と言ってきた。人間として最低だと思いながらも、小杉の言う通りなのが悔しい。それでも2時までは休憩時間にさせてください。はあ？まだ言うのか？ゆうすけさん、俺動けますよ。若いんだから任せてくださいよ。無理するな、あきら。お前、顔が赤いぞ。もう少し休んでからにしろ。大丈夫っす。あきらは俺の言うことも聞かず、作業を再開し始めた。おい、本当に。俺がそう声をかけた時だった。突然、あきらの体がぐらっと傾き、スローモーションのように地面へと倒れていった。あきら、大丈夫か？おい、あきら、返事をしろ。俺や亮、他の職人もあきらのもとに駆け寄って声をかけたが、意識が朦朧としているのか、ぼーっとした顔で宙を見つめていた。しっかりしろ。誰か氷を全部持ってきてくれ。熱中症かもしれないが、もしかしたら倒れた拍子に頭を打ったのかもしれない。俺はアキラの体を氷で冷やしながら、小杉さん、救急車を呼んでください。と小杉に声をかけたのだが、その時には小杉の姿はもう見えなかった。乗ってきた車もない。まさかこの状況で帰ったのか。俺は俺たち下請けを人間扱いしない小杉に猛烈に怒りが湧いてきたが、そんなことより今はアキラのことが心配だ。亮が救急車を呼んでくれたようで、10分くらいでサイレンの音が聞こえてきた。大丈夫か、アキラ。すみません、迷惑かけて。救急車が到着する頃には、アキラは会話ができるくらい回復していたが、どこか打っているかもしれないので、念のため検査をするということで、救急車で病院に向かった。アキラには亮がついていき、俺はこれ以上作業をするのは中止にして、片付けをした後に病院へ向かった。他の職人も心配していたが、あまり大勢で押しかけては病院にも迷惑になるからと説得し、俺一人で向かったんだ。病院に着くと、亮が病室の外にいた。アキラの様子はどうだ？頭とか打ってなかったか？頭は打ってないみたいなんすけど、倒れた時に持ってた資材を足の甲に落としたみたいで骨折してるそうっす。あとは軽い熱中症って。そうか、今はどうしてる？疲れてるみたいで寝てるっす。俺と亮が病室に入ると、アキラはまだ寝ていた。俺のせいでアキラは親方失格だな。ユウスケさんのせいじゃないっすよ。休みにする予定だったのに小杉があんなこと言うから、あいつのせいで。亮は悔しそうにそう言った。俺も親方として職人を守れなかったことが悔しくてたまらなかった。
二人でうつむいていると、アキラが目を覚ました。すみません、ユウスケさん。ポカやっちゃって。いや、俺が悪かったんだ。本当にすまない。謝らないでくださいよ。俺が無茶やっただけなんで。それより骨折してるんで、しばらくは迷惑かけて申し訳ないっす。現場のことは気にせず、ゆっくり治してくれ。無理して治りが遅くなる方が良くないからな。いいか、これは親方命令だぞ。はい。アキラは特に入院する必要もないということで、手続きが終わった後に家まで車で送っていった。一人暮らしなんだから、不便なことがあったら俺か亮に言えよ。様子も見に行くからな。何から何まですみません。水臭いこと言うなよ。じゃあ何かあれば連絡しろよ。アキラは俺の姿が見えなくなるまで頭を下げた。アキラは全く悪くない。止められなかった俺の不甲斐なさと小杉のせいだ。そして翌日、アキラがいないのは痛手だが、それでも順調に作業を進めていた。小杉はいつものように夕方くらいに顔を出したが、アキラのことについては何も触れてこなかったし、いつも通り見下した態度のままだった。そして数日が過ぎ、予定より早く作業が進んでいることに俺は安心していた。実は台風が近づいているということで心配していたのだ。ただ今のところ直撃はしないとの予報だった。風で飛ばされたりしないようしっかりめに資材を固定し、その日は帰ったのだが、その台風は夜中のうちに進路とスピードを変え、翌日の昼から夕方に直撃するかもしれないという予報に変わったのだ。翌朝、台風による強風と豪雨の中、俺や職人たちは現場に向かった。念のため固定などはしてあるが、直撃するとなれば話は変わってくる。俺たちはできるだけ被害を受けないための作業をし、帰ろうとした。この時点で俺もみんなもずぶ濡れになっていたのだが、小杉の車が現場に来るのが見えた。さすがに心配になったのだろう。そう思って声をかけようとすると、小杉の口から出てきたのはまさかの言葉だったんだ。小杉は車から降りもせず、窓だけ開けて口を開いた。おい、何片付けているんだ。まさか作業を休む気じゃないだろうな。台風で強風と豪雨に見舞われながらずぶ濡れになっている俺たちに、小杉はニヤニヤしながらそう言ったんだ。まさかもうすぐ台風が直撃するというのに、この状況で作業をしろというのか。このまま続けては危ないですし、さすがに今日は作業できませんよ。台風の被害を受けないように対策をして今から帰るところです。俺がそう言うと、下請けは休むな、逆らうなら契約終了と一方的に言って、そのまま車で去ろうとした。俺の中でプツンと何かが切れる音がした。待ってください。こんな状況でも続けろと。下請けは俺たちの言うことを聞いていればいいんだよ。わかりました。全員撤収。俺は職人たちを促し、みんなで帰った。小杉は呆然と見ていたが、もう知ったこっちゃない。これ以上みんなを危険な目に遭わせようとするのは許せなかった。帰り道、助手席の亮があるものを差し出してきた。ゆうすけさん、よかったらこれ使ってください。これって、これでダメならあの元請けとは縁を切りましょうよ。俺は翌日、それを持って元請け会社に乗り込んだ。実は亮は小杉の下請けの俺たちに対する暴言をボイスレコーダーで録音していたのだ。下請けだからといってこんな扱いをされるなら契約終了で結構です。
あの現場は撤収させてもらいます。実はなかなか厳しい現場で受けてくれる下請けも少なかったようだったから、俺たちが辞めると言って困るのは元請けの方だった。元請け会社の小杉の上司は俺に謝罪し、現場監督を変更すると伝えてくれた。そして小杉は全く現場監督として機能しておらず、使用や納期の変更を伝えるのも遅く、その尻拭いを俺たちがさせられていたことも分かった。しかも小杉は自分のせいだとバレないよう会社に嘘の報告をして俺たちのせいにしていたのだ。その後、小杉が現場に来ることは一度もなかった。他にもいろいろやらかしていることが判明し、処分を受けて依願退職したらしい。実質クビみたいなものらしいが、二度と同じ業界で働くことはできないだろう。新しい現場監督は俺たち職人にも敬意を持って接してくれる。アキラも怪我が治り、現場に復帰することもできて、今まで以上に生き生きと働いている。俺は一生懸命働いてくれる職人たちを守れる親方でありたいと思う。